こんにちは、ポリフォニーの田上です。2024年になりましたね。明けましておめでとうございます。たくさん前回の動画も見てくださってありがとうございました。今年もたくさん動画上げていけたらなと思いますので、1年間どうぞよろしくお願いします。では前回に引き続きJKT48、前回ちょっと衰退していくまでのお話をさせていただいたので、ここからまたね実は2回目の黄金期がやってくるっていうことで、ちょっとそこのお話をさせてもらえたらなというふうに思って今日も調べてきましたので、ぜひ聞いていただけたらなというふうに思ってます。まずこのお話の前にちょっと新しい48グループが誕生するというニュースを聞いたので、ちょっとそのことについて触れておきたいなというふうに思ってます。マレーシアのクアラルンプールに KLP48 が発足するということで、今になってもまた新しく派生グループできるんだなということでちょっとびっくりしたというところなんですけど、マレーシアは2019年に AKB48、日本の元祖の方ですねがライブしてまして、その様子がね YouTube でも見れるということで、その動画とかもちょっと見させてもらったんですけど、すごく盛り上がってましたね。 BNK48 タイの方にもあったりとかっていうことで、アジアではすごく派生グループも多いんですけど、やっぱりすごく AKB も人気があるんだなというふうに思いますね。で2023年に JKT48 もマレーシアの方でライブを行ったということで、そちらもすごく大盛況だったんですね。そういった盛り上がる姿を見て、もしかしたらマレーシアでも行けるかなっていうことで判断して新しくできたのかもしれないので、もしかしたらその JKT48 のライブの成功っていうのがこの発足につながっていたかもしれないななんて思ったりします。ぜひ JKT みたいにね人気になってくれたら嬉しいなっていうふうに思っています。これはちょっと希望と言いますか勝手な妄想なんですけど、JKT48 を離れたメンバーっていうのがいらっしゃると思うんですけど、そういったメンバーが復活とかしたりしたらなんかすごく楽しいななんて思ったりするんですけどね。かつて中川遥さんとか高城亜希さんってすごく AKB でも人気だったメンバーが JKT に移籍して礎を築いてくれたといいますか、現地でもすごく人気メンバーでそのグループを作る中心メンバーになっていったっていう事例がありますけど、そういったメンバーがね KLP48 にもできたらいいなというふうに思うので、それがね JKT を離れたメンバーだったらなんか嬉しいなって思ったりするんですけどね。これはちょっと私の妄想的な話になるかもしれないです。はい。2018年メロディーさんという方ですね、もともと JKT48 のキャプテンだった方が卒業されるという大きい出来事があります。でその後メロディーさんは JKT のジェネラルマネージャーという形で、マネジメントの方に就任される、ちょっと高橋みなみさんに近いような感じを印象を受けますね。高橋みなみさんもずっとメンバーとしてやって、そのままマネジメントの方もやってという形だったので、実はその前の年ですね、当時ジェネラルマネージャーだった二郎さんという風な愛称で知られていた稲尾二郎さんという方が自ら命を絶ってしまうという悲しい出来事があったわけですね。で二郎さんはメンバーにもとても慕われていた方だったので、すごくショックな出来事ですよね。で彼女がその二郎さんの後を継ぐということでずっとメンバーとしてやってきて、その上でマネジメントにも携わるってすごく覚悟がいることだったんじゃないかなというふうに思います。でメロディーさんはこのリブーストというふうに名付けられた改革案を発表するんですね。リブースト、もう一度立て直す再起動というようなところでなんでしょうね。その改革案の一つ、その一つに会いに行けるアイドルから会いに来るアイドルも自分たちが行っちゃうというようなことですね。そういったコンセプトの変更が含まれておりました。これはインドネシアのいろんな都市を回ってライブや握手会を行っていくね、こういうの日本でもねなんか土佐回りとかいう言い方されたりするんですけど、やっぱりすごくファンの方との距離が縮まりますから、たくさん地方に来てくれるっていうことは自分の住んでるとこに自分の大好きな
メンバーが来てくれるってすごく嬉しいことですからね。地方の方は出てくるのってやっぱりすごくインドネシアも大きい国なので大変だったと思うんですけど、そういった方が自分が住んでいる場所にアイドルが来てくれて会うことができるっていうような改革案をメロディーさんが出された。で、もともとそのネットでしか見れてなかった、テレビでしか見れてなかったっていう方も会うことができるっていう機会を設けたということですね。これがコンセプトの変更で進化というところですね。インドネシアの国の事情に合わせた JKT48 独自の改革を行っていった。 AKB48 のなんていうか派生グループとしてというよりかは、自分たちで自分の国だったらこうしていったらいいんじゃないかというようなメロディーさんの発案でこういった変化があった。その他にも、チーム制度や研究生の育成システムとか、そういったたくさんの改革をしていった。でメロディーさんなんですけど、アイドルとして活動してきてマネージャーの方になられたんですけど、名門大学を卒業して将来は農業大臣になりたいという夢を持っているということで素晴らしいですね。才女ということで、ですので、メンバーとしてパフォーマンスをしながらこういう風な改革があればいいのにっていうことはなんとなく多分彼女の中でずっとあったというのもあるんだと思います。でその上で自分が就任したというところでここから改革をバーッと進めていったというのが、大きいここの流れになっています。そのリブーストのプロジェクトがあって、その後の第一弾シングルとして「ウザ」という曲ですね。これAKBの曲でもありますよね。ウザっていう曲が発売されました。これはAKB の中でもダンスが難しいということで有名な曲ですね。このリアクション動画も過去に撮っておりますので、ぜひ見てもらえたらなというふうに思います。JKT48 のファンの方の中でも、シングル化が熱望されてた曲、すごく人気の曲ですね。ライブでも盛り上がりますから人気の曲だったんですけど、この曲のダブルセンターとしてあやなさんとベビーさん、ここではベビーさんについても少しお話できたらなというふうに思います。ベビーさんはJKT においてはもうダンスといえばベビーさんっていうぐらいダンスが得意なメンバー。この彼女はこのシングルが出る5年前の2013年、すでにウザのダンスをもう披露されてるんですね。で JKT48 のウザっていうのがないので AKB48 のその日本語の歌詞になってるんですけど、それに合わせて握手会の間とかにね披露されてたみたいで、エンターテイナーですね。結構待ち時間なんでそういったところで楽しませてくれるっていいですよね。でこの時からベビーさんはウザっていう曲もすごく好きだったんだなっていうことも伝わってくるかなと思います。でちょっとそれにまつわるちょっと面白いエピソードなんですけど、その5年前のベビーさんのダンスをスマホで撮影してた方がいるんですね。それが YouTube にその撮影したファンの方ですねがアップしておりまして、その方がねエピソードをコメント欄に書かれてます。この方が握手会でベビーさんと直接この動画、そのファンの方が撮った動画の話をされたそうです。ベビーさんはこの動画によって自分のこの曲に対する気持ちが運営に伝わって自分がウザのセンターになるのに影響を与えたという趣旨のことを話されたそうです。でそして撮影者の方はベビーさんに直接お礼を言われたということです。でもう一つありまして、これは日本でも少しネットニュースになった内容なんですけど、インドネシアのジョコ大統領のツイッターの公式アカウントがベビーさんのファンのツイートに対して「うわーすごい、だから先週の選抜ウザで彼女のことを思い出した」という返信するっていう事件ですよね。もう国のトップの人がそういったファンのツイートに触れてベビーさんに触れるっていうことですね。大統領はベビー推しなのかということでインドネシアでもちょっとニュースになった。結果としては大統領のアカウントを管理してきた人が間違ってツイートしてしまった。自分のアカウントだと勘違いしたんでしょうね。で大統領のアカウントを使って間違ってツイートしてしまったということで、その方は役職をも解任されたということです。はい、そういった事件というか印象的なエピソードもありました。はい、だから大統領の側近の方に、ベビーさんを推してた方がいたということは確実かなというふうに思います。はい、じゃあ続いて2018年の総選挙に関することなんですけど、
中間発表ってありますね。AKB の総選挙でもあるんですけど、そこでシャニさんと2期生のユピさんというメンバーがわずか1票差、そんなことあるんですね。1票差で競り合うというような激戦をしていました。で結果として、最終的に、これ中間発表では1票差でしたけど、最終結果としては約2万票差をつけてユピさんが1位になったということなんですけど、シャニさんは2位で、残念ながら連覇にはなりませんでした。前回その世代交代のとこでシャニさんが1位になって抱き合ってというような流れがありましたけど、その次の総選挙では惜しくも2位だったということで、1位になったユピさんは第2期のメンバー、体は小さいんですけどダイナミックなダンスでとても人気があるメンバーということで、高くキックを上げるというハイキックが得意技だそうです。そしてとっても可愛いんですね。で彼女は2期のエースで、人気もかなり高くて、シングル選抜ではセカンドシングル以降は全て選抜として選ばれているメンバーで、その多くの曲でフロントメンバーとして務めておられました。ただセンターになったことは1回もなかったそうです。で実力的には、とても人気もあってセンターになってもおかしくなかったとは思うんですけど、その時点ではなかったということで、あと1期生が圧倒的に人気があったということで、2期生だったユピさんはちょっとセンターになるタイミングがちょっとそれまでなかったというタイミングを失っていたのもあるのかなというふうに思ってます。そんな中で3期だったシャニさんに前回抜かれて1位になられてしまったということで、ユピさんをねなんとかセンターにしたいというファンの気持ちがきっと票集まることにつながったのかなというふうに思います。ユピさんはその翌年の3月に卒業を発表するということで、彼女の中にはこれが最後のチャンスというふうな気持ちが、その時はねファンの方はそういったことは知らなかったんですけど、彼女の中ではきっとそんな思いもあったんじゃないかなというふうに思います。そんなこともあってユピさんが1位になってセンターを勝ち取ったということがありました。そういう1位2位の戦う人がいるっていうことがやっぱり盛り上がることにつながりますよね。もうダントツの1位の人がいるっていうこともすごくスター性があって面白いんですけど、1位2位が競り合う、AKB でいうと黄金期は前田敦子さんと大島優子さんが1位2位を争ってましたけど、そういったライバルがいるっていうのは結構盛り上がりますよね。でそういったことでこの年の総選挙はユピさんがセンターを勝ち取ったということですね。でその選抜総選挙内のイベントで、その時 JKT48 のキャプテンをしていたのが1期生のシャニアさんという方なんですね。その方が卒業を発表する。シャニさんとちょっと名前が似てますが、1期生のその方はシャニアさんですね。でシャニアさんはスピーチで、多くの人が JKT48 が第一世代がいなくなると終わってしまうというふうに言っています。後輩の皆さん、もう一度新しい1期生になるつもりで JKT48 をゼロから作り上げてほしい。私は JKT48 がずっと存続してほしいと思っています。私にとって JKT48 はインドネシアで最高のグループです。素敵な演説ですね。こういった形で後輩に檄を飛ばすという場面があったそうです。その時はねちょっと一番盛り上がっていた時期よりは少し衰退していた時期のお話なんで、ちょっとシャニアさんの危機感、1期生がどんどんいなくなっていってというようなところでの危機感がにじみ出る、あと気持ちがとてもJKT48 に対する思い入れもすごく伝わってくるスピーチですよね。ちなみになんですけど、シャニアさんは最近ご結婚されたということで、おめでとうございます。ちょっと余談になるんですけど、2018年この年ですね、タイのアイドルグループの BNK48 が社会現象を起こすほど大人気になります。この時はねJKT はちょっとだけ、人気としては一時期より下がってきている時だったんですけど、ここで BNK48 はめちゃくちゃ人気になっていたということで、タイもね人口がとても多く今もね増えているっていうところですからね。で次の年の選抜総選挙なんですけど、ここで再びシャニさんが1位に返り咲くということですね。おめでとうございますですね。でその2020年の1月にその総選挙のシングル
として「ラプソディ」という曲ですね。これが公開されました。実はこのシングルは JKT48 のファンにとってはもう待ち望んでいたシングルですね。これが JKT48 の初のオリジナルソング、オリジナルシングルだったということですね。びっくりですよね。ずっとカバーとかが中心、ウザもそうですし、カバーが中心になっていた中でオリジナルシングルが初めて出たって、もう本当に待望ですよね。自分たちだけの曲ですからね。それは盛り上がるでしょうね。でそれがどれぐらい待ち望んでいたかっていうと、2年前の2017年のある日の劇場公演ですねの客席に横断幕が掲げられていたということで、そこには書いてある内容としては、日本語に直すと「私たちにはオリジナルシングルが必要だ」というふうな横断幕が掲げられてたということで、そこで会場にはオリジナルシングルっていう大合唱が起きて、会場が騒然とした。で、メロディーさんが観客を落ち着かせるためになだめる必要があったほど、もう本当にすごくそこが騒然となったというエピソードがあります。それぐらいね JKT48 のオリジナルの楽曲っていうのをオタクの皆さんは渇望していたということですね。でジェネラルマネージャーのメロディーさんもメンバーとしてやり残したこととしてオリジナルシングルの発表が行った時にできなかったということを挙げておられたそうです。で結成8年目にしてそれがやっと実現したということで、8年やってやっと自分たちの曲が手に入ったって、すごく長い期間もう本当にカバーでやってきたということですよね。で JKT48 が AKB48 の単なるコピーグループではないんだという思いがオタクの中にもあったのかなというふうに思います。このなんていうか改革も含めてね、現地にあった自分たちの思いでやっていくっていうの、そういった文化がどんどん根付いていく中でやっと待望のというところかなと思います。このオリジナルシングルが YouTube で公開されると、これまでのほどにない勢い、もう本当に未だないぐらいの勢いで再生数が伸びていった。リアクション動画であったりとかカバー動画っていうのもたくさん作られていきました。で今の再生数なんですけど、なんと2800万回再生もされているということで、すごい再生数ですよね。他の JKT48 のミュージックビデオがだいたい200万前後ぐらいのものが多いので、それの10倍ぐらい再生されているということで、どれだけ多くのファンの方が待ち望んでいたかっていうのがよくわかりますよね。これは JKT48 史上最大のヒット曲となったということですね。この勢いに乗ってシングルもオリジナルでもらえたことだしということで JKT48 が再度インドネシアの人気グループにというふうに行きたかったんですけど、そこで残念ながらそうはいかなかったんですが、それがコロナのパンデミックがあったということで、皆さんの記憶にもそんな古くはないと思います。今もコロナ流行ってたりするので、状況としてはだいぶ変わってるんですが、コロナが流行り始めた時っていうのはやっぱりみんなが外出も控えて人と会わないようにっていう流れだったので、しかもこの時の JKT48 はどんどん地方にも出て会いに行こうっていう方針になってっていうところで、すごく活動は本当に制限がされて、ここからどうしようかっていう風な流れになっていったのかなというふうに思います。でコロナの流行によって劇場公演は無観客になって、そうですね、私たちもアイドルの応援がもう基本的にオンラインになった期間がありますので、そういった期間を JKT48 も例外じゃなく、もちろんそういったことになるんですけど、アイドルがマスクをしないといけないという状況で、やっぱ口元も見えないとね、表情もなかなか分かりづらいですし、やっぱり魅力が伝わるっていうところでは本当に大きい制限です。そんな中で本当にいろんな世界各国のアイドルがオンラインで何か活路を見出そうとしていくんですけど、 JKT48 も同じように、オンラインを活用して活動していくっていうことなんですけど、不安に思うファンもいますよね、当然。でそんな不安のある中なんですけど、2020年の8月には第10期生がお披露目になった、こんな時ですけど入ってきてくれたメンバーがたくさんいたんですね。でこれから新しいメンバー加入して、こういった余裕があるならきっとこれからも大丈夫なんじゃないかなと思っていた矢先のことなんですけど、4ヶ月後の12月ですね、
衝撃の発表ということで JKT48 存続のためにメンバースタッフのリストラをする、組織を改革するということになってしまうんですね。で10期生加入に関してはもうそれもキャンセルということで現65人のうちの26人がリストラをされてしまったということで、運営もきっとそのオンラインで何かということで必死に頑張っていたんですとは思うんですけど、コロナもすごく長い期間そういった活動制限もありましたし、こんなに長引くというのはきっと予想してなかったんじゃないかなというふうに思います。でリストラされたメンバーを見ると結構エース級のメンバーもいたということで、特に主要なメンバーを残したっていうような形でのリストラでもなかったということで、メンバー自身が判断してという部分もあったんじゃないかなという、これは本当に真相が分かるわけではないんですけど、そういったことも考えられるかなというふうに思います。で、生き残りのためにというところで、かなり多くの仲間を失ってしまうという事件ですねがあります。でそんな中なんですけど、シャニさん、その総選挙でも1位になっていたシャニさんは残るというきっと決断だと思うんです。残ることも辞めることも、その中で残る決断をされたということで、もちろん運営からはもう残ってくださいってきっと言われていたようなメンバーだとは思うんですけど、自分が守らないといけないというような責任感もきっと残るという決断につながったんじゃないかなというふうに思っています。AKB48 の派生のその海外のチームっていうのは他にもあるんですけど、その時にベトナムで活動していた SGO48 っていうのはコロナの影響で解散してしまっています。それとインドで活動を始めたばかりの2つのチームも解散になってしまっています。でそれ以外の国内グループであったりタイとかフィリピン、台湾、中国にも派生グループありますが、特にリストラみたいなことは行われなかったということですね。そういったところから JKT が置かれてた状況っていうのはすごく深刻だったんじゃないかなということが想像できるかなというふうに思います。人気はねやっぱりアイドルって上がったり下がったりっていうのがある中で、一時期ほどの人気がちょっとなくなっていたとはいえ、ここまでの危機的状況っていうのは今まではなかったことですよね。リストラっていうところまではなかったと思います。で、こういう状況を見てもう JKT も他のね国のチームが解散してしまっているっていうのもありますし、もうダメなんじゃないかなとか10周年を区切りにして解散するんじゃないかなっていうような意見もちょっとちらほら出てくるようになってしまったということで、ここからは想像なんですが、きっと解散するっていう選択肢も出てたんじゃないかなとは思います。きっとそういった話し合いも出てたとは思います。はい。ここがきっとJKT における本当に一番最大の危機だったんじゃないかなというふうに思います。ここからこの流れからもうなかなか想像できないんですけど、復活もしていくんですよね。それが兆しが見え始めるのが2022年、これはもう本当に1年2年前ぐらいの話なので、リストラからでいうと1年半ぐらいですかね経った時期なんですけど、コロナも収まり始めて、でそのコンサートとかが実施できるようになってきた時期でもありますよね。結局そういったリストラということがありながらも解散っていうことにはならず、なんとか耐え抜くことができたんですね。でデビューを一旦はキャンセルということになってたその10期のメンバーっていうのもメンバーに復帰することができました。これは本当にその10期のメンバーもアイドルになりたいという夢を持って一時受かってで一旦キャンセルという、もう本当にぬか喜びみたいな感じですごく辛かったメンバーもこうやって復帰することができたっていうのはすごく嬉しいことですよね。きっとその10期として発表された中でもうすでに推しがいた方とかもいらっしゃると思うので、そういった好きだったメンバーが復活っていう風になるときっと嬉しかったファンの方もいるんじゃないでしょうか。はい、でその復帰のためのシングルとしてオリジナルシングル第2弾の「フライングハイ」っていう曲が発表されました。でこのシングルのセンターとして新しい顔ですね、 G さんというメンバーが
センターに選ばれました。でこのフライングハイは現在460万回再生と、これもすごく多いですよね。ラプソディはちょっと桁違いですけど、こちらも本当に他のミュージックビデオの倍以上再生されているということで、たくさん再生されています。そのシングルのプロモーションも兼ねた、各都市のショッピングモールをこう回るようなミニライブツアーっていうのが6月から開始されました。はい、で果たしてお客さんが来てくれるのかということとか、コロナをきっかけにアイドル活動を応援するということもやめてしまったファンの方もきっといたと思いますので、そういったこともあって、JKT を覚えてくれている方がいるのかなっていうような不安もきっとメンバーにはあったんじゃないかなというふうに思うんですけど、このショッピングモール本当にめちゃくちゃたくさんの人でこういっぱいになっているんですね。でそのステージ上でその様子を見て本当に涙ぐむようなメンバーもいました。メンバー自体も対面でファンの方に会うっていうこともずっとできてなかった期間もあるので、お互い久しぶりにこう実際に顔を合わせてライブをするということで、すごくたくさんの人が来たことにすごく感激して泣いていたようなメンバーもいたということですね。で、多くのファンオタクの方が JKT48 のこの復活の日っていうのを待ち望んでいたので、そういった会えるということで駆けつけたということですね。でなんですけど、この会場にいた人は単にJKT の復活を待っていたその元々のオタクだけじゃなくって、女性ファンとかも増えてたんですよね。明らかにこれまでになかったファン層が増えていった。きっとコンセプト、今回で言うと G さんとかが前に出てきて、また新たな面っていうのを見せられたから、女性ファンもついたということで、いい方向転換ができたんじゃないかなというふうに思います。で、その後いろんな都市、バトゥ、ソロ、ジョグジャカルタ、スマラン、これ全部都市の名前なんですけど、その各都市を巡ってライブをしていきます。でなんですけど、たくさんの場所でやっていたにもかかわらず、もうその場その場でもう大盛況で、もうお客さんの勢いも衰えることなくどんどん拡大していったということですね。本当に第二の黄金期を感じさせるようなエピソードですね。で、そのツアーの最後の会場になるバンドンという会場に、多くのお客さんが押しかけていたんですけど、ここで予想外の出来事が起きてしまいます。はい、会場のステージに JKT48 のメンバーが現れたのは運営スタッフだったということで、そのスタッフによってライブ中止ですということで発表された。会場にも集まってるわけですからね。はい、もう本当に落胆の声がもう響いたということで、あときっとメンバーもね悔しかったんじゃないかなと思います。で中止になった理由なんですけど、セキュリティの問題だったということで、多分なんですけど人が集まりすぎて、危険というふうに判断して中止になったんじゃないかなというふうに思います。お客さんの中にはね、その年にそのバンドにもう何時間もかけてこの日を楽しみに来てたっていう人もいる中で、もう待ってて、その会場でもう中止を発表されるっていうことで、もう中止するんやったらもっと早く教えてっていうふうに言いたかった人もきっといると思います。はい、こんなに急速に拡大していくっていうことに、運営も対応しきれなかったというところもね、ちょっと予測できなかった部分もあったんじゃないかなとなんとなく予想します。でこの2022年の8月には10周年の記念コンサート、もうここまで迎えられるかられないかというような話題になっていた10周年を迎えることができます。でここで記念コンサートが行われます。はい、伝説の1期生の卒業生からコロナで卒業を余儀なくされたメンバー JKT の卒業生総出演するということで、もう本当に集大成ともいえるメンバーですよね。きっと初期の方に応援してて、少しアイドルを応援することからちょっと距離を置いてた方も、本当に来たらきっと懐かしんで、本当にその青春を思い出せるような、そういったコンサートがありました。でそのコンサートは最後の1期生のメンバーだったケビーさんの卒業コンサートも兼ねていた。でここで1期生最後のメンバーですね。ケビーというメンバーはスター揃いの1期生の中では、そんなに目立つような存在ではなかったということです。でもそれでもここまで居続けたのは
チームをまとめるために本当に必要とされていたからなんじゃないかなというふうに思います。そんな彼女の卒業をもって1期生は JKT から全て去っていって完全に世代交代をした姿になっていくというところですね。この10周年は結構大きいなんていうか歴史における一つの幕を閉じたというような感じがしますね。そういったリストラとかも経て解散ギリギリの状態をなんとか耐え抜いて最高のコンサートが実現できた。これが実現できたというのは運営とかメンバーのもうたくさんの努力、そして何よりファンの応援がたくさんあったからなんじゃないかなというふうに思います。何か一つでも欠けてたら10周年を迎えることはできなかったかもしれないですし、コンサート自体もすごく寂しいものになってたかなというふうに思います。もう本当にこの迎えられたコンサートが本当にいろんな関わる全ての人の集大成になったんじゃないかなというふうに思います。2023年に入ってもその勢いは衰えないところがますます拡大をしていったということですね。で2023年7月には大規模コンサートのサマーフェスティバルが行われたんですけど、そこでシャニさんが卒業を発表されました。本当に JKT の一番大変な時期を、JKT を守り抜いたというようなところですね。彼女はもうすごいプレッシャーの中で引っ張っていったことだろうと思います。本当にもともと入ってきた時は一番人気だったメンバーでもなかったですけど、本当にもう努力でここまで JKT を持っていったメンバーなんじゃないかなというふうに思います。もう本当に伝説のメンバーと言っていいと思います。本当にお疲れ様でした。でまだ発表したんですけど卒業はまだしてないので、もうしばらくメンバーとしての姿を見ることができるので楽しみたいなというふうに思います。でその後も JKT の勢いはとどまることを知らず、週末になるといろんな施設とかイベントに呼ばれてて、それをもうどんどん満員にしていって、劇場公演のチケットはもう今やプラチナチケットという風になってもうほとんど取れないということですね。ついにはモールでのライブでは人が会場に入りきれないということで、建物の外も人でいっぱいにしてしまうような状況になって、プロジェクターを外に設置してライブの様子を映し出すという、そんな対応をされるほどまでに人が集まっているということですね。その様子がすごくわかる動画がありますので、概要欄にリンク貼っておきますので、ぜひ見てもらえたら今の人気の様子が分かっていただけるかなというふうに思います。JKT48 のモールとかイベントフェスの様子とかを見るともう本当に人気のすごさが伝わってきます。で JKT48 のライブの様子を撮影してアップしてくださってる YouTuber さんがいらっしゃって、藤原さんという方とディレクティカクサラテレビさん、この2つのチャンネルが有名かなという思いますので、この動画を見て興味を持ってくださった方に見ていただきたいので、その方のチャンネルのリンクも貼っておきます。概要欄ぜひご覧いただけたらなというふうに思います。で昨年の12月もつい先月になるんですけど、第12期生となる17人がお披露目となりました。本当に才能にあふれた個性あふれるメンバーですね。また加入してくれました。でさらに12周年の記念コンサートも開催されて、こちらも大成功という形でしたね。2023年っていうのは間違いなくJKT48 史上最高の年だったと思います。こんなそのコロナの期間を見ていて、こんなにまた大盛況になってこんな人気が出るとはもう本当になかなか予想できないぐらい人気になっています。間違いなくインドネシア最高の国民的アイドルになったんじゃないかなというふうに思います。今年もきっとまた盛り上げてくれるんじゃないかなというふうに思ってます。こんな感じで今のこの人気も伝わりましたかね。これで JKT48 に関する動画2本に分けてお届けしていったんですけど、こちらが後編ということでこのお話は終わっていきます。次の動画でおすすめのメンバーとかもちょっとお話ししていけたらなというふうに思っているので、ぜひチャンネル登録してまた動画も見てもらえたらなというふうに思ってます。でこれだけちょっと紹介していったんですけど、ちょっと疑問もありまして、ここまでコロナ後に人気が出たのがなんでなのかなというふうに私も考えるんですけど、
なかなかこう理由が思いつかなくって、もちろんそれぞれのメンバーの努力とか、いろんな細かいことで言うと、細かいって言ったらあれかもしれないですけど、なんかこれだよっていう理由がなかなかちょっと私も分からなくって、これが理由だと思うよっていうことがあればぜひねコメント欄で教えてほしいなと思います。前回の動画もねたくさんコメントいただいて本当に面白く読ませていただいているので、ぜひ皆さんの意見で JKT48 が第2の黄金期を迎えられた今こんなに人気なのはこれが理由だよっていう風に教えてもらえるととっても嬉しいです。それでは日本に分けて JKT の歴史ちょっとお話ししていきましたが、ぜひまた別の動画でもお会いできたらと思います。ありがとうございました。